どこ行ったんあんた。最悪だ。結構曲がれてたね。13番、大田豊選手、山梨県北駒郡からのインタビュー。所属クラブはサファイアフィールドレース。ただいまのタイム1分15秒18。1分15秒87です。ゼッケン15番、斉藤水曜選手、群馬県からのエントリー。所属クラブはアイススポーツクラブ。ただいまのタイム1分14秒98です。26番、大井圭一選手、岡谷市からのエントリー。所属クラブは糸川レーシングオブモータースポーツ。参加車両名はホルネス、サファイア、フィリップ。ただいまのタイム1分21秒59です。今のタイム1分19秒70プラス
脱輪時です。ただいまのタイム1分18秒49。34番、初塚の挑戦手、山梨県中島郡からの演技です。所属クラブはクラスト、参加者両名、BS 山梨、ロータス、清里未来です。ただいまのタイム1分18秒95です。45です。実際その後立ち上がりが遅い。0.50番、秋山聖子選手、山梨県北駒郡からのエントリーです。所属クラブはクラスト、参加者両名、BS 山梨、ロータス、清里基地です。
分21秒34です。ゼッケン61番、大久保貴弘選手、山梨県甲府市からです。クラブ名はサファイアフィールドレーシング。もっと踏んでっていいよ。気にしてほしいけど気にするな。参加者名、ホンダシティ初 W エントリーです。じゃあただいま1分44秒01です。ゼッケン64番、岡本達也選手、東洋橋からのエントリー。参加車両はジェミニー・イルムチャ RS です。すいません、間違えました。ゼッケン63番、岩波康選手、ツアー軍からのエントリーです。参加車両はサファイアナミネイキジュどこで弾いてんだお前。ただいまのタイム1分26秒62です。ゼッケン1番、山口敏郎選手、1本目のタイムがなくて日本ですね。2本目はぜひ頑張ってください。おーいいぞ。こんな感想でいきそうやな。もうちょいだ、もうちょいだ。感想。ただいまのタイム1分19秒20です。
そうやな、焦った。あ、危ね。あ、ごめん。ごめんやら見て。血が邪魔で見えん。13番、太田豊選手、1本目のタイムは1分15秒18です。ただいまのタイム1分14秒20です。おいやー。ただいまのタイム1分17秒70プラス脱輪2です。26番、大井良二選手。1本目のタイムは1分21秒59です。ただいまのタイム1分20秒59でした。
分19秒56でした。それ32ですもん。